和を乱す人狼を探せ。おお、面白いね。そう思っても入れてるもん。せーの、今日好き。こんにちは、シュウです。マキです。モカです。シュウです。今回の企画は和を乱す人狼を探せ。おお、面白いね。これ人狼やばい。人狼です。人狼か。人狼好き。今回はゲームをしながら人狼を探す人狼ゲームをアレンジした2種類のゲームに挑戦していきたいと思います。はい、はい、ゲームはポイント制で2種類のゲームを通して最も多くポイントを稼げた人が今回の企画の優勝者となります。最初のゲームは人狼ジェンガー。何それ。人狼ジェンガー。くじ引きをして人狼を決めます。はい、はい、人狼は1人で、他の3人は市民となります。はい、ジェンガーは4人で30本抜き取れば成功です。で、成功した場合は市民は10ポイント獲得。お、人狼はマイナス30ポイント。でかっ。成功しちゃうとマイナス30。そう、成功するとマイナス30。だから人狼はできるだけ30本抜く前に失敗させるように仕向けていく。なるほど、で、失敗したら市民は0ポイント。人狼は30ポイント獲得できますが、人狼であると見破られてしまった場合マイナス30ポイントとなります。え、プラマイゼロ。そう、だから4パターンあるのかな。あ、そっか、そう、うん、4か、うん、ジェンが成功して人狼を見破ることができたら市民は20ポイント、うん、人狼はもう見破られちゃったんでマイナス60ポイント、うん、やば。待って、60やばいね、はい、でかっ。ジェンが成功して人狼を見破れなかった場合市民が10ポイントで人狼は0ポイント。ジェンガが失敗して人狼のことを見破った場合は市民が10ポイント人狼0ポイント、うん、失敗して人狼が見破られなかった場合市民0ポイント人狼60ポイント。なるほど。え、いいね。じゃあこれはでかいね。でかいね。じゃあ早速くじ、はい、それではくじを引いていきたいと思います。じゃあ僕から。はい、いいですか。どうぞ。はい、これで。待って、これ絶対人狼だから見破れかな。あ、わかんだ。どれがどれ。あ、これどれがどれ。2個しかないから。違う、はい、なんか重なったんかな。あー、そうね。あ、これだけです。じゃあ、はい、せーの。はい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 、ね、はい、完璧です。完璧です。理解理解。はい、それでは人狼ジェンガせーのスタート。それでは、はい、人狼ジェンガ始めていきましょう。イエーイ、楽しみ。それでは人狼ジェンガスタート。じゃあ一発目ね。一発目、はい、これ一発目だ。マジで人狼人狼ってなっちゃうよ、これは。そうだね、これ難しいな。これうちらで取りやすいね。ね、普通にさ市民だけどさ。うわ、おお、なんかこれやってるの。これやってる。これこれ待って、むずいかも意外と。あ、はい、2、普通に下手で倒しそうだな俺。3、よしよ、よしよ。さあ、どこ行こうかな、この辺。おはい、はい、SU。 やだ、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 今の確認しただけじゃん。かわいそうだな。4、はい、4、奥に置かんの。置き方も自由でしょ。そうね、うん、まあでも SU。 危ない、危ない。危ないよ、そう。おっと、5、みんな真ん中取るね。真ん中さ、え、結構これ30いかんぞ、これいかないね。引きやすい。え、これは、いや、頑張るよ。6、真ん中取りやすいね。うん、端歩き。7、これで8、8、8。え、これ半分。よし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 。10、5、怖っ。これで16だっけ。16、え、これさ30いく。まずそも、まずそもね、まずそも、まずそもね。上簡単だ。マジで人狼上簡単なの。え、だってこう3個だと。あ、そっか、17。あ、待って、それいけんじゃない。柔らかい。いや、やばい、ちょっとやめて。いや、今のあれだよ、言葉でちょっと。大丈夫だよ、笑わせてる。言葉で誘導してるわ。マジかよ。危ない危ない。柔らかい。慎重にね。なん
触んなくても揺れてるもんね。そこ一本にするのは違うって。なんで。あやばいわ。いやちょっとそれは危ないよ。そろそろ来るんじゃないですか。ちょっと怪しくなってきてる。怪しいよこれは。ここ一本とは違う。無理じゃん。それは違う。それは違う。それは違う。だとさ、俺柔らかいねこれ。柔らかい。ほら。本当は柔らかい。これ何。マジやばいね。ねえ。一本一本よ。いやだからないんだって。ギリギリもうさ怪しいじゃん二人ともさ。なんでとか言って。あと10。20、20、20、20。あと10、あと10、あと10。おっしゃ、おっしゃ、おっしゃ、おっしゃ。これ今何?26、27、28、29、30。あとちょうど4人だよ。27。待って。待って待って。落ち着け。一旦落ち着け。一旦落ち着け。ジェンが落ち着け。落ち着かなくてもいいんじゃないもう。なんかさ、怪しくもなんだよ。怪しいよ。なんかさ、怪しくもなんかさ、違う違う違う、崩す、崩す。いや、俺もが人狼だと思ってるから。そう。やばい。マジ？俺通しちゃうじゃん、これ。これ、最後だよ。なんでだよ。あ、両手両手。いや、両手、間違えた。あと2。大丈夫？全然大丈夫。そんな大丈夫？大丈夫？いや、めっちゃマジで大丈夫。最後になっちゃったら怪しいよ。ナイス。え、でも待って、思ったこと言っていい？人狼ってさ、自分が倒さなくても、あ、あれ？いやだから、もうこの時点で市民にポイントが入る。あの、マキちゃんが成功すれば、もうマイナス30確定なのよ。え、待って。じゃあもう成功するだけで勝ち。プラス10も確定だから、市民が。違う、分かった、うち言っていいか。あれだよ、絶対諦めたんだよ、人狼諦めたっしょ。俺なんだ。諦めでしょ。俺なんだ。え、絶対諦めたよ。違う、違う、違う、違う。そしたら今ポイントおかしいじゃん。今やってるもんね、そしたら。あ、すごい。待って待って、すごいね。え、市民です。え、すごいすごい。危ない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 。怖い。よし、行きます。はい、市民の勝ちだ。おめでとう、市民。おめでとう。イエーイ、イエーイ。マジすごい。ということで、はい、ジェンガは成功したので市民10ポイント獲得です。イエーイ、市民、市民。それぞれ人狼が誰だったかを予想していきたいと思います。せーの。僕が2票で、バカちゃんも2票。はい、ジュシオさんです。私も。俺はバカだと思う。怪しかったよね、最初から。目が笑ってなかった。でもさ、むずいね。市民イエーイみたいな。怪しい。だって俺人狼だったらあそこ失敗してるからね、絶対。だからうちが倒すと、うちはバカだから倒すと思って。それで、そんなかけたことしない。じゃもう決まんないから、最後俺が一本引いて、これ成功したら、若ちゃんに取られる。失敗したら俺。オッケー。それで、これでもう証明じゃん、市民の。そうね、確かに確かに。違う、うちは。え、待って。うちらは倒れて。待って。それはどっち？わざとか。え、待って、どういうこと？いや、わざとない。そしたらもう。マジでやったんだけど。ということで、僕が倒してしまったので、僕に投票ということで。はい。いいですか？いいですよ。はい、はい、じゃあ人狼の人手を挙げてください。はい、どけぞー。どけどけどー。すいませんでした。まあまあまあ、うちに任せとけって話なんだわ。ということで市民の3人は20ポイントでした。イエーイ。で、人狼の僕はマイナス60ポイントです。でかー、マイナス60ってでかー。やばいね、これ。うん、マジやばいよ。じゃあ、ちょっと僕はマイナス60って、ちょっとめっちゃ点差ついてるんで、次のゲームで巻き返します。はい。ということで、次のゲームいきましょう。ゴー。では、次のゲームは、人狼神経衰弱。イエーイ。またまた、これなんだ。くじ引きはして人狼を決めます。人狼は1人で、他の3人は市民。これは先ほどと同じですね。通常の神経衰弱と同じで、カードが多かった人から順に1位100ポイント、2位50ポイント、3位20ポイント、最下位が0ポイントを獲得することができます。はい。で、人狼は最下位になれたら100ポイント獲得。おお。それ以外の順位だった場合は1位0ポイント、2位20ポイント、3位50ポイントという形で逆になる。人狼だけという感じになります。はい、ですが、はい、人狼は見破られなかったらさらに100ポイント獲得。すごいじゃん。大量得点のチャンス。人狼なりたいね。なりたい。なりたいね。さっきのマイナス60ついてるからね。そうだ。で、見事人狼を破れた市民は10ポイントずつ差し上げます。
それではくじを引いていきたいと思います。はい、はい、マジ運命だよこれ。はい、さっきと折り方一緒これ。うん、なんかちっちゃい気がした、はい、せーの。なるほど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 。それでは人狼神経衰弱スタート。9のクローブ、クラブの9、そしてハートの11と。もう出てない。2、一発で当てるからすごくない。マジですか。あー違いました。2、8、ないから。8、え、9でかいとかないで出てない。うわ、待って、早いよ。なんでないの。ない。ああ。あれ、あったっけ。出てない、出てない。まだ、あ、すごいね。え、すごいね。J か、出たのは。引いてないよ。うん、引いてないよ。あれ、ひどくない、ひどくない。あれ、ひどくない。赤ちゃん、ひどくない。ひどくない、ひどくない。あ、惜しい。クリスト、惜しい。来たかと思った。あれ、キュー。あれ、待って。あれ、あ、そうなったのか。待って。でしょ。天才。3です。じゃあ聞いてないけど。あ、ね、最悪。 J 出た、さっき。 あれ、待って、どこだっけ今。どこでしょう。あ、5です、これは。はい、いや、俺覚えてる。バカじゃん。え、待って、バカ。待って、怪しくない。いやいや、ちょちょ、本当に覚えてない。6来るかも。12。 6、 スペードの12です。マジで11消した。ほら、どうだ。頭よ、すごくも。うわ、うわ。3です。3。はい、うわ、はい、しゃ。ここら辺だった気がする。7、さっき引いた。3どっかで見たよね。ってことはこの辺で。うわ、よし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 。これ運が良かった。運が良かった。運が良かった。7引きました。はい。もういいってこいつは。オッケー。こいつはもう、あと1枚引かれたんよ。まずはこの隣。すごい。嘘でしょ。すごい。すごい。やば。こんなことある。悔しい。どれだっけ。これでしょ。いや、しゃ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 。待って、天才。待って。怪しい。でも OK、じゃあこいつの隣を。3ってなんか出たよね。出た。3これじゃなかった。あ、違った。待って、一応それ分かった。ありがとう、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 ありがとう。しゃ、しゃ、来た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 。おっしゃ。おお、すごい。高ちゃん。やるじゃん。5だって。あ、惜しい。5。5。私覚えらんない。3秒ね。うわ、だる。3。うわ。ねえ、これ何やった。これだ。それさっき引いたよ、私。ちょっと待って。8です、言ったね、それも。これ5じゃなかったっけ。いや、いや、あ、よ、あ、4、あれ、ね、4あったよね。4もね。うわ、えぐ、ね、覚えてた、そこ、ね、そこ覚えてた。あ、見て、取られたくない。やばすぎる。見て、見たくじゃん、もう。絶対刺したでしょ。ここです。はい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 、ピマピン。え、待って。僕は4ペア。マキさんも4ペア。僕も4ペア。一緒。私は14ペアです。おー。14ってやばい。じゃあ今のゲームはポイントで言うと、若ちゃんが1位なので、100ポイント。イエーイ。で、他3人は同率なので4ポイントです。申し上げましょう。俺はシュウ君やと思う。え、でしょ？うちもシュウ君だと思う。実は。え、でも奇跡くんも怪しいんだよね。いや、でも俺マジ最初からめちゃくちゃ取りに行ったくね。でもね、マキちゃんだと思うんだ。え、うち、うん、なんで。え、マキちゃんもなんかわざとらしいとこあったじゃん。え、違う、ちょっと待って。え、絶対ここ。マキで。うん。なんで違う。なんでさ、なんでなんで、理由って。ずっとニヤニヤしてる。ねえ、ほんとに待って、違います。ちょ、任せ。とりあえず、せーので指さす。せーの。はい、マキちゃんです。でもマジで違うんだけど。それでは人狼の方は手を挙げてください。せーの。はい。うわー、何してんの。
ました。あんじゃないんすよね。あべ、ピクピクしてます。うわ、うまかったわ、今のじゃん。あね、覚えてたやつもあったけど、ほぼほぼ覚えてないのもあった。普通にね。ほぼ覚えてない。普通にね。ということで、人狼は奇跡くんでした。あー、騙された。マジでうまい。うまかった。結果発表。2ゲームを通しての合計得点は、わぁ、バン、バン、シュー、マイナス60ポイントマキ20ポイント、ワカ120ポイント、キセキ220ポイントということで、キセキくんの優勝です。やったすごい、そういけると思ったんだけど、最下位、この順じゃない、え、優勝したキセキくん、一言お願いします。いや実に楽しかったです。すごい、ありがとうございます。ということで今回は人狼ゲームをアレンジしたゲームに挑戦してみました。イエーイ、楽しかった、楽しかったね、超頭使うけど、ね、ちょっとなんか人間不信のエースもありましたけど、この動画が良かったらチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。お願いします。それではバイバーイ。最後まで見てくれてありがとうございました。チャンネル登録はこちらから、キョウスキの最新話はこちらから、また見てね。バイバーイ。